さあ行く。
我が敵を撃て。灼熱の炎で全てを飲み込め。手応えありですな。剣に眠りし光はその力を失い闇。いけない。やばいよ。アルハザードの封印が解けちゃうよ。エグベルト。しまった。剣を奪う。私は成果の見せ所ですね。やりますね。この調子で頑張ります。